皆さんこんばんは、おはよう、おはようでしょうかね。歴女な主婦あやです。雨降ってます。私ね、何回かね、2回ぐらいでしょうかね、今回のね、眞子さま結婚問題について、まあ、経験問題についてね、右翼というか右派の方はどう思ってるのかなとか、思ったり して、まあね、2つぐらい意見の、ね、動画を上げてるんですけれども、まあ、そうですね、まあ、ふと思ったんですけれども、どう思ってるかこう思ってるかっていうより、私右派、まあ、ネトウヨもそうなんでしょうかね。ネトウヨって今いないですね。ネトウヨはもう落ち着いてネトウヨじゃなくなったんでしょうかね、まあ、15年前ぐらいってネトウヨが多かったんですけれども、もう引退してるんでしょうかね、皆様ね。で、右翼というかね、右翼系はどうなっているのかというと、なんか偽右翼も何やってるんでしょうかね。偽右翼っていうと、うるさいだけの右翼うるさいだけ、叫ぶだけの騒音鳴らしている右翼もね、動いてないですね、騒音右翼。そういえば、いや、他の行事とかいろいろな行事ではまだね、この567時代でもいろいろ凱旋やってますけど、やってるんでしょうかね。やってたらすごいなってちょっと思うんですけれども、まあ、それよりにね、まあ、私も何回も言ってるように、もしかしてね、もしかして20代のね、右的な考えの人が自分の家でね、腹バッサリなんてね、あるかもしれないですよみたいなこと言ってたんですけど、いやー、まあね、まあ、そんなことあっても報道されませんのでね。で、私思ったんですけど、右派の話ばっかりしてるけど、反転連ってどうしてるんでしょうか。今もうもろ手挙げて喜んでるんじゃないですか、反転連。この今回の経験問題についてね、ほら見ろみたいな感じでもろ手挙げて喜んでると思うんですね。で、反転連をちょっとね、ウィキペディアで調べてみましたら、2人ぐらいね、名前出してる人がいるんですね。まあ、中心立ち上げた人だと思うんですけれども、反転連って反、あ、もう一回ちょっとちゃんとウィキペディアで、ね、調べますね。反転連、はしょってる名前なんですけれども、2人ぐらいいて、で、年齢がですね、昭和20何年生まれなので、もろ団塊世代で、もう多分闘争、学生運動闘争バリバリの人たちですよね。団塊世代のですね、昭和22年生まれとか23年生まれの団塊バリバリで、で、まあ、なんか見た限り多分東京出身だなみたいな感じで、で、詳しいことはね、右派と違って書いてないんですよね。右派って結構調べればウィキペディアでずらーって並んできて、もう何年に逮捕されたとかで、大体なんか大体じゃないか、結構学歴とかも、学歴職歴がバーって全部書いてあったりするんですよね、右派のウィキペディアとか。もう本当逮捕されたとか、なんか襲撃したとか、なんかそういうのって書いてあるんですけれども、その反転連の2名の名前が全く出てこなくて、でも結構調べれば意外に学歴は早稲田卒とか東大卒とか、もろ闘争世代じゃんみたいなね、感じの人方の、プロの人方だと思うんですけれども、いや、本当ですよ、反転連にしてみればほら見ろよって、まあ、ある意味ね、王室絶対王政打倒みたいな感じですからね、ヨーロッパ風でいうとね、本当フランス革命みたいな感じでね、まあ、そういう、まあ、はっきりとした、まあ、天皇制反対ですよね。まあ、その人たちはどう思ってるのか、また、まあ、ちょっと話ポンポン変わるんですけれども、今この、まあ、宮家とか M 子様のね、批判とかを、一緒になって、まあ、ネットの中で一緒になってやってるスパイとかもいっぱいいるんですよ、見てるとね。やっぱもともと別に天皇皇族を敬ってないで、
とんでもない宮家とんでもないみたいな、ね、人も、まあ、スパイとして、ね、いっぱいいるんでね。でも反転連の場合は違いますので、ね、最初からあの反対って、ね、あからさまに言ってるし、そのあの2人の人は、まあ、ちょっとウィキペディアで見ても身元わかんないんですけれども、で私ですね12年前ぐらいに札幌で反転連のデモに侵入したことあるんですよ。今思い出した。反転連ってどうなってんのとか思って、この今の状況、もう諸手を挙げて多分喜んでるこの状況どうなってんだろうとか思って、本当コンタクト取りたいぐらいですよ。ねえ、いや本当にね、コンタクト取ろうかなとかちょっと思ってますよ、ちゃんとね、ちゃんとっていうか。でコンタクトも何も、その12年前に私札幌に住んでた時にたまたま反転連がいたんですよ。2月の、 あの建国記念日の時にあの反転連のデモがあって、わあいたとか、もう本当に存在するんだと思って、しかもなぜ札幌でやってるんだっていう感じで、多分東京から遠征にごっそりか分かんないけど来たんですよね。で反転連だーって思って、あの侵入したんですよ、デモに侵入したら、あの、まあ、一緒にね、その天皇反対みたいなことをやってて、まあ、東京ほど大規模じゃないけど、まあ、ちっちゃくね札幌でやってた、あの寒い2月の中やってまして、でそれで私あの当時スマホじゃなくてガラケーでね写真撮ってたんですよね、そのメンバーの撮ってたら追い出されて、お前何写真撮ってんだよ俺らみたいなことを言われて、でまあね私も、うん、って言われて、そう50に参加くださいって言ってたくせにって言われて、いや周りに知らせするのがデモでしょって言ったら、あの警察の方があの護衛に入って、私の護衛に入って、まあ、あのもう出てくださいみたいなこと言われて、うん、危険だよって言われて、まあ、当時まだ何歳だろう29か30ぐらいだったと思うんですけど、まあ、危険だからやめなさいみたいな、危ないよみたいなこと言われて、でそれから、まあ、なんか警察と話してデモには入れないけど、もう警察の横で歩いてたんですよね私ね。うん、でちょっとおまわりさんと話して、うん、そういうことがあったんですけど、まあちょっとなんかね、まあ、やばい集団なんですけれどもね。でもトップの人は 何をねされてるのかって言っても、今73、74ぐらいですよね、団塊世代ってね、私の 親と同じ年だからそのぐらいですけれども、本当ね、なんかコンタクト取って意見聞いてみたいですよね。もうなんか達成されそうな勢いじゃないですか、反転連からしてみたらですね。本当不思議だと思いませんかね。もしあの情報を知ってる人いたらお願いします。ありがとうございました。